どうもチャーリーです。今日はですね、朝に撮ってます。まあね、なんか結構夜に撮っちゃうと照明の関係で、なんか暗いですとか、なんかもうちょっと明るくなりませんかみたいなコメントあったんで、今日はちょっとね、初めて朝、昼間に撮っております。どうでしょう。また感想をお聞かせください。今日はですね、ネオンサインズ。ネオンサインのデリバリーがあったのでご紹介します。二方ですね、二方今回ありました。まず一方目、まあポロシャツ、ポロですね。まあこれもまあ面白い形をしておりまして、着丈よりも身幅の方が大きいという、非常に面白いネオンサインらしい。結構ね、まあルックでもよく 着られてたというかね。まあまた着てご説明いたしますと。でもう一方がこれですね、パンツなんですけども、前回ご紹介したこのマンチェスタージャケット、まあこれ紹介した時に、まあ、パンツも入りますよというふうに言ってたんですけど、そのまあセットアップでのパンツですね。セットのパンツという形で、まあ一応まあスラックスですかね、まあ同素材、同色、同柄のものが入ってきましたので、これと2つですね、ご紹介していこうかなというふうに思います。では早速着ていきます。どうでしょう、着てみましたよ。ですね、ルックでは結構ね、このポロの下にシャツとかを着て、こうレイヤードみたいな感じで着てたわけなんですよ。これ今のところ全部ネオンサインですけどもね。で、まあポロこれね、まあ僕が今着てるのと、これ両方サイズ48ですね、48というサイズで、お値段18,000円でございます。でですね、まあ色これこちらがネイビーというお色です。これネイビーで、僕が今着てるのはこれね、オイスターっていう色なんですよ。つまり柿色、柿ってあるじゃない、美味しい柿。まあベージュとも言わない、オフホワイトでもなく、この微妙な色合い、本当に柿みたいな色で、これまあオイスターという感じで、まあネオンサインオリジナルで出してるようなお色ですね。はい、だからまあこうやってシャツとか の上に着ちゃうと、どっちかというとこのまあ去年の秋冬とかでも出てたチルデンニットみたいな雰囲気でこう着れるんじゃないかなというふうに思いますね。ルックでは結構シャツとかの上にこうやってレイヤードで着てました。身幅がね、とにかくでかい、バカでかいんですよこれ。身幅ね、70くらいあるかな、すごい大きいんですよ。で、イメージとしてはですね、もうこのもう 3XL くらいのポロシャツがあったとするじゃないですか。それをこの胴体部分でバツンって切ったかのようなデザインというか、パターンというかシルエットですね。ほんともう途中でバツって切っちまったみたいな。だからもう全体的にビッグなんですよ。まあ襟とかも大きいですし、だからそういうようなイメージですね。あ、すいませんね、行ったり来たり。で、ここですね、もう一つのポイント、ここにプリントがあるじゃないですか、モスティッチダイアグラムって。これ、何かというとですね、カノコ素材の、カノコ素材ね、これまあポロってカノコじゃないですか、カノコ素材の組織図なんですよ、これの拡大図だから、ここのカノコ素材をこうなんかまあ顕微鏡かなんかでこうガッと寄って拡大するとこういうような組織図になっててなってるらしいんですよね。まあこれはデザインでこういうふうにちょっとまあデザインでモチーフにされてるんですけど、そういうようなイメージで、今季ね、まあこれにこのアイテムに関わらず、なんかその組織図のをデザインにしたようなアートワークにしたようなプリント、なんかねシャツとかにもあったんですね、裾の方にちょっとプリントされてるとか、そういう意味でございますね。これはカノコの組織図でございます。でもう一個のポイントはまあここですね、襟裏にまあ不芸の追求という、まあこのネオサインのブランドコンセプトがここにちょっと刺繍でピシッと入ってると、まあ、デザイン的に言うとそのあたりがポイントですかね。
はい。いやまあ面白いですよね。非常に作りが面白いです。やっぱり根本さんらしいというか、うん、ちょっとね次まあもう一回ネイビー着るんですけど、今度はまあ単体で、これ単体で今ちょっとレイヤードしちゃってますけども、単体で着てみようかなと思います。1枚で着てみました。どうでしょう。多分より一層ね、単体で着るとまた表情も違って、あのシルエットがよく分かるのかなというふうに思います。今僕まあ白シャツを下にですね、まあインナーとしてこう着てるんですけども、これ着なかったら結構短いので、変な話へそが出る可能性がありますね。もう本当にそれくらいショートです。なのでまあタンクトップなりね、なんかかまあ下に1枚こうレイヤードみたいな感じでこう着てもらって着るのがいいのかなというふうに思いますよ。でやっぱりそのこの辺がね、やっぱちょっとこうフレア感がありますね。やっぱちょっとこのバツってでかいのをここで切ってる感じだから、ちょっとこうふわふわしてる感じがするんですよ、ここだから。この身幅もバカでかいし、自分のこの体よりもここの体とこの布の間にすごい空間ができてるので、なんかまあすごいヒラヒラしますね。はい、面白いですね。うん、あでもいいっすね、いいっすね。あ、いいっすわ。これネオンサインっぽい、非常にネオンサインっぽいですね。なんかまああの あれを彷彿とさせますよ。あのファーストデリバリーで入ってきたあのデニムジャケットね、こう後ろがこう弧を描いたアーチ型になってる、あのデニムジャケットを彷彿とさせるような感じですね。これちょっと後ろこう上がってんのかな、これもちょっとちょんと上がってるのかもしれないです、若干。うん、どうでしょう。いやぽいね。あの今季のまあ半袖系のカットソーというか、半袖か、半袖の中だと、まあこれは結構アイコニックというか、まあ今季を代表する1枚のうちの一つではないかなというふうに思います。まあ難易度高いですけどね、難易度はやっぱ高いんですけど、難しいんですけどね、非常に簡単ではないです、全く。なんですけど、まあでも普通になんかこう着てしまえばいいんじゃないかなと思います。じゃあ次あれですね、パンツですね、スラックス履きます、はい、どうだこのセットアップ。一応パンツがですね、サイズ44、僕履いてるの44です。で、38,000でございます。どうでしょう、中にねシャツも合わせて見ております。まああのね、スラックス自体はそのなんていうかな、特にギミックが効いてるとかなんかそういったことではなくて、もう本当にどちらかというとまあちょいワイドめな、まあバカでかいワイドでもないし、まあちょっとワイドめのでストレートのシルエット、ストンと落ちるような感じのストレあのシルエットで、まあセンタープレスも入ってね、結構まあこれは上品というか、うん、非常にドレッシーな雰囲気ですね。なのでまあこのパンツ単体で履いてもまあ非常に綺麗な一本のまあ、スラックスとして非常に完成度が高いスラックスかなというふうには思います。はい、なんでまあやっぱこうやってセットアップでこうなんかまあちょっと変形のなんかアイテムとかと合わせると、逆にねなんかこのなんていうかな、いい感じの、なんていうかな、あんまりそのね癖が強いアイテムばっかりだとちょっとなんかうるさすぎるというか、なんかそういう側面ってあるじゃないですか。それをやっぱこうやって一本こう綺麗なスラックスがあるとなんかこう締まるというかね、あんまりなんか変すぎないというか、程よくこうあの中和されるということですね、僕が言いたいのは。そういった感じじゃないですか。いいですね、このシャツともいいな、シャツとのこの柄のこの柄というかまあ色合いか、春っぽくていいね。一応前締めたらこんな感じですね、春っぽくていいじゃないですか、このセットアップ。まあなんかちょっとね、なんだこれ、不思議な変わったセットアップでございますが、ちょっとまあいいんじゃないですか。いやこんな人歩いてたらね、街中にこれはまあ存在感抜群ですよ。いいね、
ここはやっぱね、ネオンサインはね、後ろ姿が結構いいですね。この辺とか、うん、この辺とかいいですね、うん、はい、そんな感じですね。まあ、パンツはこんな感じです。まあ、ワンタック入ってこんな感じですね。はい、そんな感じでございます。以上が、ネオンサイン、これ、なんだ何回目のデリバリーか覚えてないですけど、はい、そんな感じです。あとね、もう本当にネオンサインのデリバリーも少なくて、今年の春夏もあと半袖のカットソーと半袖のシャツかなが入ってきて終わりだったかな、確か。そんな感じなんで、もうだいぶ揃ってきてはおりますと、そういった感じです。はい、そんな感じです。ではまた。あ、まだね、詳細は概要欄とかに貼っておりますので、もし詳しく見たい方はぜひどうぞ。ではまた。